お泊りサウナ旅 in 札幌です。今日はゆかちゃんと二人よろしくお願いします。今日は札幌の南区に来てますね。はい、南区といえばゆかちゃん何ですか？南区といえば芸芸術の森そう、芸術の森なんだよね。屋外型のオブジェとか彫刻とかが展示されている美術館ですよね。で、今日はその芸術の森エリアにあるサウナに行ってみようということで、お泊まりプチ旅です。芸術の森はだいたい札幌の中心部から車で 3,40 分くらいですね。そして見えてきました、じゃんじゃんじゃん、札幌芸術の森。玉木さんが次世代美術の良かったよかった、よかった。他はダメだったけど美術は良かったの。絵を描くのが好きなんですか？ね、絵も好きだし、あとね、なんかリサイクル品アートみたいなのをすごいやってて、使わなくなった電球とかで花瓶作ったりとかして、この木北海道っぽいよね。そうですね。針葉樹林。ました。もう着いたの？はい。何これ、コンテナ？あ、コンテナ？ゲーモリバーサムです、はい、ここだよね。はい、そうです。コンテナ、コンテナに泊まれてサウナにも入れる施設ってこと？見渡す限り木だよ、木。芸術の森美術館は隣の敷地にあるということで、はい、近くにこんなのあったんだね。すごいですね。ねえ、知らなかった。こんにちは。こんにちは。お名前は？お名前は？リンガです。リンガちゃん。リンガ、はい、リンガちゃん。リンガ。めっちゃ可愛い。リンガおいで。あれ、かっこいい。あ、リンガ。あ、リンガ。お出迎え。看板犬。可愛い。本当だ。ホテルって書いてる。タイニーホテル02番。ピンポン？カードがあります。あ、カード、はい、カード。最新、先進的、おしゃれね。めっちゃ可愛いんだけど、おしゃれじゃない？めちゃめちゃおしゃれですね。ねえ、サウナだ。ねえ、天井かわいい。これさ、芸術の森にかけてるのかな、ちょっとアートっぽいの。ね、おしゃれ、おしゃれ、すっごい。もうここでいいもんね。なんか全部一日中ここにいたいもんね本当にさ。サウナの場所、こっち、こっち。でもなんかさ、整いスペースっぽいじゃん。こっちは何？めっちゃおしゃれ。かわいい。かわいい。本当にかわいい。こんなの海外映画じゃん。すごい。でさ、ってことはさ、こっちがそうなんだ。後で入ろう、後で入ろう、はい、後で入ろう。やばいね。ちょっと早くサウナ入ろう、はい、着替えよ、着替えよ、着替えよ着替えます。
じゃあ早速湯通し行きますか。はい。いやー、海外セレブみたい、本当に。こういう時ミランダカーならなんて言うんだろう。なんて言うんですか。っていうかとかじゃない。はい。さ、水風呂はさ、後でさ、こっちのシャワー使えばいいよね。そうですね。絶対冷たいと思うんだよね。でもそれがいいんだよね。And we will have'cause we only want what's best, what's best for you. じゃあ、行きます。ちょっとさ、こんなおしゃれなところにさ、サウナあるって意外性あるね。なんか想像できない。わあ、かわいい、おしゃれ。またおしゃれ。あ、木の香り。わあ、2段になってて、温度は75度ぐらい。でも調節できるのかな、自分で。そうですね。うんうんうん。めっちゃ広いわけじゃなくて、あったまりやすそうな広さだよね。そうですね。で、ストーブはさ、ハルビア。はい。ね。で、セルフロウリュもオプションで、ゲモリはサムさんで売ってるオイルを購入したら、セルフロウリュにそのアロマオイルを入れることもできるんだよね。ちょっとじゃあやっちゃう。セルフローリュですか。うん。よいしょ、行くよ。おお。あ、来た。来たね。来たね。香りもいいね。何の香りですか。ローズマリーだね。だよね。いい香りですね。なんかさっきさ、お店の方に聞いたらさ、10月にあのプレオープンしたばっかりで、うん、で今後はなんかこのエリアに飲食店とかも追加してグランドオープンになるんだって。すごくない？ちょっと次たっぷりめに行くね。はい。よし、がっつり行くよ。やばい、本当にね、森一辺に森なの。景色がいいです。気持ちいい。なんか鳥のね、鳴き声とかも聞こえるの。聞こえる。チャンネル登録、グッドボタン、よろしくお願いします。
アンドサウナでは私たちも使っているこのサウナハットやオリジナルグッズを発売中です。いろんな種類があるので詳しくは概要欄をチェックしてね。